頑張れ。いけ、いき。どうも皆さんこんにちは。今回やっていくのがこちら。みんなこの道具何か知ってます？これね、通称エビ網って言って、手長エビを取るための道具ですね。この1メーターぐらいの竹に、まあ、針金みたいのがついて、結構だから脆いよこれ。ほらかなり脆いで、ネットがついてる。ちょっと大きい釣り具屋に行けばね、今ぐらいからの時期ね、大抵置いてあるんじゃないかと思います。そしてこちら、ウェーダーですね。ウェーダーって何ぞやっていう人がおる一方、アツミは裸足クロックスで行けやっていう人も多分いると思うんですけど、ハサミがいるね。これが通称ウェーダーと呼ばれるものですね。はい、こんな感じです。まあこれ竹がいろいろあるんですけど、これを着ることによって水の中に入っても濡れないっていうものですね。今回はニューアイテム、エビ取り網、そしてウェーダーを使って今が旬の手長エビをね、取っていきたいと思います。はい、ということでね、夜の川にやってきましたということで、ここがね、見てこんな感じで、こんなね、浅い川にね、手長エビがいっぱいいるんですよ。今からね、取っていきたいと思います。今年初トライなんで、いるかどうかっていうところね、去年はいっぱいいたんですよ。まだ、でも今年は一回も来たことないんで、探すところから行きましょうか。雨降りましたっけ？え？雨降りましたっけ？雨降ってないよね。降ってないよね。ナマズめちゃめちゃいそうだな。めちゃめちゃいるだろう。おお。追い川、追い川。これ追い川。へえ。めっちゃいいサイズの。本当だ。うわうわ。鯉か。鯉だ。おぉ、でっかい、まだおる、こっちに。おぉお、魚取れた。マジっすか。見て、ありえんくね。これなんだ、もう普通に取れた。追い川だ、追い川。追い川ですね。あれ、これ水槽の中入れよっか。はい。あ、手長いた、手長いた。マジっすか。いたいたいた。ちょっと、取ろう。捕まえれそうっすか。いっちゃう。はい。これこれ、ここちょっと交換します。そうだね。はい。はい。いたいたいた。濁ってるから見にくい。入るかな、これで。あ、逃げた。逃げた。今見た、ピョンって跳ねたの。映りましたね。ガーン。でもいるんすね。いた。普通にいた。ここに張り付いてた。これ魚か？魚かもしれない。入ったな。入りました。何ですか？魚か。タナゴだ。へぇ。すげえ、タナゴや。フナじゃない、珍しい。あ、これがオイカのメスですね。オスになるともっと水色が綺麗になるから、これこの寝ぼけとる魚救えるんじゃないと思うぞ。これこいつこいつこいつ、ほらほら、あ救える、簡単に。寝ぼけてるんですか。寝ぼけとるね。何、なんか動いてる。なんか取ったぞ。お、手長じゃん。すごい。こんなとこに寄ったの？いらっしゃいました。びっくり。なんかこういう、え、こんなとこ？こういう普通に、この、この普通の。すごい。え、逆にこっちの方が穏やかな、こっちの方がいいかもしれないな。じゃあ見やすいですもんね、めっちゃ。確かに。これあと2匹ぐらい見つけれたらおるでしょ。そうだな。絶対こういうとこでしょ、おるなら。こんなとこ絶対おるで。目が光ってれば。それが手長エビなんでね。来ました？入ったかな。入った。マジか。ちっちゃい、ちっちゃいけど、ほら。あ、本当だ本当だね、手長。
なんかわけわからんとこ歩いとんな、岩におるっていうよりかは。しかもちっちゃい、ちょっとちょっとちっちゃいですね。時期早いんすかね。ちょっと早いかもしれない。いるかもしれない。ほら、こういうとこ全然ない。こっちら後ろに下がるから、こうやって、よし、入りました。入った。ほら、こっちに全部入れますか。2匹入ったよ。マジっすか。うん、これで。あ、そっちに全部入れる。はい、虫が鼻についてる。あ、物事ってやつが一番でかい。よし、まだいます。いい調子よ。調子いいですね。調子よくなってきた。こっちが正解だったんだ。こっちのが透明度も高いですね。そうですね、流れも穏やかだし。穏やかで。来た。違うか、これじゃないの。びっくりした。あ、でもこれエビっぽい動きしてる。あ、エビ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 、発生さ。よし、入った。入ったでしょ、絶対今の入ったすごい、めっちゃいっぱいいるじゃん、こっち。いっぱいいますね。イエイ。手長エビ。はい、これ手長エビなのかな。手長くないですか。手長いわ。あ、ほんとに、これでかい。いたいた、いたいたいた。あー、あーどこ行った。あ、いたいた、ここ。どうやって取ろう。トモゾ、こっちから、そっちから追い込んでくれ。ほらほら、真下、これ。あ、はいはいはい。そのもう、スッとスッといきますよ、せーの。あ、はいはい。あ、今のダメっぽいな。ダメっすか。うん、トモゾの方に。あ、入ってた、入ってた。入ってます。入ってた、よかった。よしよしよし。うわ、虫が目に入って、やばい。うわ、最悪あ、どうしよう。どうやって取ろう。います。いる。あずいさん、頑張って。あずいさん、頑張って。俺ライト持ってるから、魚で。どこにいます。あ、足でやるか。これこれ見える。あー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 、それか。あ、本当だ、でっか。こいつでかいぞ。こいつ立派で長エビだ。これはもうちょっと待って、それでやらんほうがいい。それでやらんほうがいい。この状態で。いけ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 。あー、ちょっと待って、やばいやばいやばい。なんとかなんとかして、なんとかして、なんとかして。どうすか。いない。どこに行きよった。いないし、目にめっちゃ虫が入ってる。あ、いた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 。いた。これですよね。それ。うわ。両手塞がってるのが痛い。はい。絶対入ったろ。あ、こっちに入った。入った。いやー、やった、でかい。これがさっき取ったやつだな。多分そうです、一番黒い。おー、おー、でかい。でもまだ小さいよこれ。もっと大きくなるもんね、手長。こういうところにもいる。ナンバープレートの近くには手長がいる。あ、発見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 。岩の下にいる。ほら。あー、潜った。この岩の下にいる。この岩の下にいる。結構でかいかもしれん。お、入った？入った入った入った。やったぜ。やったぜやったぜやったぜ。ほら。多分まだね、サイズがちっちゃいから、細かい隙間に入っちゃって、なかなか探し出せんっていう感じかな。いた。入った。入った入った、でかっ。え、ちょっと待って、でかい。ちょっと待って、でかい。どれでけえ。お、めっちゃちっちゃい風に見えたんだけど。予想の 1.5 倍でけえ。今日1じゃないこれ。やば、楽しい。よいしょ、及川が復活したね。死んだふりだったのかな、さっきの。めちゃでかない。今日1じゃないこれ。ほら、立派だね。この子は立派よ。ほら、手もしっかりついて。取れんかった。うわなんだよちゃんと取ってますよ。ちゃんと取っとるやん。え、何匹取った。3匹。4匹。3匹、4匹くらいです。すげえやん。ここの、この明かりの一番明るいところのちょっと下らへんす、この黒いの。これ逃げちゃわないうちにやりたいです。そういう感じなの。はい、こういう感じでいるんですよ。こうちょっとなんかちょっとくぼんどるとこにおるんですよ。いけ、いき。よし、入った。あ、本当だ、取れますね。これはいい絵取れたんじゃないですか。多分いい絵取れた。手長エビたくさん取れましたということで、料理は後編にしたいと思います。じゃあね。